はい、本日はまた始まりました。はい、今日はですね、はい、大型ルーキーが阪神に入ってきたじゃないですか。はい、入ってきましたね。佐藤輝明内野手。はい、彼がですね、はい、吉彦さんとのちょっとした縁がありまして、うん、3月13日、うんうん、吉彦さんと同じ誕生日なんですよ。抜群な選手になるね。本日もよろしくお願いします。プレイボー、よろしく。ということでですね、吉永小百合さん、はあはあ、俺、はあ、佐藤君、いいね。結構いるんだよ、3月13日って。ああ、そうですか。うん、今大物ばっかり来てって、大物になる予感ってことですね。うん、そうです。大物になる、なる、なる、なっちゃうなっちゃう、うん、な感じでですね、うん、オープン戦すっごいいいじゃないですか。うん、で、やっぱりその元やっぱり阪神に向いた吉彦さんが、うん、阪神のことも語ってくれと、はい、ってやっぱりこう視聴者さんから言われるわけですよね。うん、その中で、じゃあ今年は阪神もちょいちょいやっていこうと、うん、で佐藤選手の話題だったらもう抜群じゃないですか。うん、吉彦さんから見た佐藤選手をちょっと語ってもらいたいなと思うんですよね。すごいね。ほう、どういうふうにすごい？技術的どこ聞く？技術的から何から聞きたいですよね。まあ、俺阪神と掛布さんがすごい大好きで、掛布、ね、さんのバッティングすごい好きなんだけど、はい、似たようなとこあるんだけど、うん、やっぱいいバッター飛ばすバッターってこう似たとこがあるわけ。うん、必ず飛ばすにはね。はい、で佐藤君のバッティングを見てると、はい、佐藤選手見てると力のあるバッターっていうのは後ろを使いたがるわけ。こう後ろでグッと使いたがるわけね。はいはい、佐藤選手の場合は前をすごくうまく使う。画像で見たら分かるけど、ピッチャーがパッと投げた瞬間、はい、バッターってのは大事なのは肩があんまり入らんことない、入ってないことない。で、入りすぎると肩って動いてくれないんで、はい、前がうまく使えないわけ。右半身が、はい、でも佐藤君がパッと構えた時にすごいゆったりした構えで、はい、右肩がこう画像見たら分かるけど、はい、投げたピッチャーの球と肩がこう連動して動くから、はい、こういうふうに画像見たら分かる。こう連動して引き込んどいてパンって弾いてくるから。うん、肩が入り込まないってことですか？入り込まない。こっちの肩レーダーなんで、はい、ボールを右肩でスッて捉えて、レーダーで捉えておいて、これからグワッて振っていくから、こうバランス的に打ってねじれで飛ばしてるわけ。なるほど。こうは打たないわけ。だからよく見てると画像見たら分かるけど、はい、バットこういうふうにバットが抜けた後体が回ってるから、こう回ってないんで、あの、なるほど、画像見たら分かる。肩がグッて、はい、ボールが来ます、こっちがゆっくり構えてボールが来ます、はい、レーダーで捕まえました、右半身をうまいこう使っといてバーンって抜けてからパッて体を回してる感じが見えるから、はい、あれが悪いバッターはパッて構えて、はい、まあ力が欲しいんで肩が入って肩が動かない、そのまま飛び出してくるんやけど、これが飛び出しになるんだけど、佐藤君の場合は、佐藤選手の場合は投げてるピッチャーが変に吸い込まれるってイメージがある。え、なんであそこ行くんやろ、投げてる本人が。要はこういう動作するんだよ。こういう動作するんで、球が行ってるんだけどこういう動作が一つもないんで、ちょっと引き込んどいてレーダーで捕まえてボールを引き込んでパーン弾かれるから、投げた方向はそこへスーッて入って、こういう状態になるわけ。それから右側の使い方もものすごいこううまく使ってる。それでパワーもあるし、うん、パワーもあるし、だからちゃんとそこで飛ぶとこで打てるんで、うん、でバットが抜けた後こうパン抜けた後、ここでへその前で抜けた後ポンって回るイメージよね、感じが、うん、はいはいはい。どっちかといってこうは打ってるイメージないでしょ。ないです、ないです。画像でもないです、ね、必ずなんか、はい、変にポンって打ってる感じがするでしょ。はいはい、あれがすっごい飛ぶ。今の現役選手でとか OB 選手でこの似たような打ち方の選手って言いました？あ、吉田正尚もう一緒。なるほど。あの子を見たら分かるけど、あんまり動かないんだけど、はい、右肩を見たら分かる。バーッとこうスッて、うん、この方がレーダーなんで、これがボールを捕まえるレーダーなんで、はいはい、でも力が人間と欲しいんで、はい、グッて入れたがるわけ、はいはい、だから堂林選手でちょっと悪くなると肩が入ってくる、はい、なるほど。でも鈴木誠也君見たら、はい、必ずまっすぐにいるから、いいバッターは必ずレーダーを使えるようにしといて、ボールに対してレーダーで捕まえます、引き込むわけじゃない、こっち、うん、前で捕まえます、それで左側をうまく使って弾いていくわけ、うん、だから見てると
バットが、バットが抜けてから体回ってるよねってイメージが見えるはず、言われたら。で、肩の部分見たら、ピッチャーが投げた時と連動して肩がこう、スッ、スッ、スッと動くから、こういう喧嘩じゃないんで。球が速く見えるやつはこういう喧嘩してるんで。だから車が高速道路で、向こうから対面で来るときに、俺たちこう見たら見えんよね、ナンバープレート。見えないです、見えないです。ナンバープレートを向こう来て、こうやって見るでしょ。そうすると見えるでしょ。あれがレーダーの肩の役割で、こういうふうに、あのナンバープレートをこう見てるわけ。こうナンバープレート、あ、見えました、パーンと打ってきてるわけ。でもこれも俺がホームラン7本から24本ホームラン打てるようになった時に山内さんに教わった技術で、俺は山内さんに左用のファーストミットで右手にはめてマシンのボールを買ってこう取って投げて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 練習させられたわけ。こうしたら取れんでしょ。取れないです、取れないです。こうしたら取れんのよ。取れないですね。だからこうしといて来るボールをファーストミットでこういうふうにここで取った、投げて、取って、投げて、連動。だから、こっちでレーダーがありますよ、はい、レーダーでボールを捕まえました、パーン弾いてから、キョンって回る。ああ、分かりやすい。そうすると、ああいう動きになるわけ。だから見たときに、構えたときに、何も自然体ことあるでしょ、はい。あれがすっごい大事だ。いいバッター、みんなそうなんだけど、今度は見たら分かるけど、悪くなってくると、だんだん肩が入ってくるんですね。怖いから。よく分かりますよ。一応、こうやってもね、ちょっとやる。だからパッて見た時に、あ、誰かが教わってるのかなって、そのこの前の使い方ものすごい上手。みんな勘違いするんだけど、左バッターは左半身を使ってしまうと押されるんで開くんですよ。必ずボールを引き込む動作、レーダー引き込む動作があるからパーンとこっちに出てくるだけであって、それでグッて使うだけであって、最初から力をグッて使うわけじゃないよ。で、吉田もすごいうまい。まずかったですね。できますよね。あれも体の中でグッグッと捉えて、レーダー捕まえて、ちっちゃい動きでクッと捕まえたやつ、ボールが入ってきました、パーンって弾くから、こういう逆動作が生まれるんで、こういう必ずこういう動作は飛ばないんで。そうですよね。衝突に必ずこう引き込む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 って、もここに引っ込んじゃいけないよね。こうずっと前で引き込んで見といて見といて、振る時間をもらえますよ、パーンっていくわけで、ここで抜けた後、ピョーン回ってるから、飛ぶわね、はい、あの体で。いや、すごいですよね。バックスクリーン超えてましたよ。うん。で、俺はそうやって見える。今度、あの選手見た時に、投げたピッチャーが遅く見えるはず。あの、後ろから取ってる。あ、なんでなんでなんでスーって見えるから。あそこ行くんよ。スーって。え、なんで王さんもそう。スーってカーン来るわけよ。掛布さんもそうだ。だからランディーバースも見せたらそうけど、動きが小さいけど、バースも小さいけど、必ず右肩はうまく使ってる。必ず掛布さんもこうして、こうしてグーってやった時に、ググーって右肩がグーってボールを捕まえた後来るわけ。なるほど、うん。だからバットが自分の一番近いとこからグーって入ってきて、グワッって出てくからボールを飛ぶわけ。で、面が変わらずにガンと押せるんで。で、面ができて、自分がこうそういうコントロールできると、ここにボールをこう、クッて乗せて、ギュークッて乗せて、バットをクッてやると、ボールがバットに乗るんで、あの、スピン量の少ない球がゴーンって上がっていくかと。それが技術。すごいです。で、佐藤選手は、そういう打ち方をしてるから、すごいと思う。1年目ですけどね。で、和田君の、和田投手の、見づらい球をあそこまで粘るわけやから。ソフトバンクだですね。うん、で、見てると、だんだん肩がこういうふうにボールを捕まえてるのが見えるはず。そういう目で見たら。なるほど。7球でファウルはそれですよね。そうそう。だから、話したもんですよね。一般人はそういう目で見てないから、ああ、いいバッティングしてるなってなるけど、この自分の半身の右半身がものすごい上手ですか。前側を。子供たちにも参考になるバッティングフォームってことですね。してるね。前側をうまく使わないと後ろは使えないんで。あの、キャッチボールと一緒で。キャッチボールも前をねじり込むから後ろ投げれるけど、こっち側こうしたら投げれます。左側うまいことを使うから自分で胸張れて右側を使う準備するけど、こっち側がうまく使わないとこうしたら飛び出して開くだけだ。そうですね。だから必ず人間というのはこっち側を使いたかったらこっち側前側をうまく使わないとこっち側うまく使えないと。佐藤選手はそういう目で見てると、あ、ボールってこうやって捉えてるんだなって、打った後バットがポンって抜けた後肩がポンって回るから、なんでバットが先出てくるんだろうなっていう画像見えるはず。難しいじゃないですか。まあ一応コーチもやってたんで。いや、もちろん、はい、でもそれを入って、はい、プロ入ってきて、はい、やっぱすごいね。やっぱ騒がれてるだけあります。すごいですよ。それ掛布さんじゃないですか。はい
客さん三冠王を取る権利があるって言われてましたよ。もうあるだろうな、どこがうまいって方がしたら全然左ピッチャーも苦にし、苦にしないだろうから。そうでしょうね。逆に左対左って面白いのは数立たないから難しいって言うんだけど、本当は左対左の方が打ちやすいからね。ボールは逃げるの必ず、シュート以外逃げるボールは必ずこの肩がずっと追っかければずっと追っかければ追っかけるほどずっと追っかける、いくらでもこうやって拾えるんで、打ってる回数が少ないと左って怖いと思った瞬間、開いた瞬間もうバットが動かなくなるんで、だから左対左はダメって言われてるけど、本当は左対左の方が打ちやすい。だって右対右でみんな打つやろ。打ちますね。なぜか左対左はって言われますよね。そうやろ、うん、その数が少ないだけ。だからスイッチヒッターの方が逆に難しい。全部対角線で入ってくるんで、で打ち方は特殊な打ち方になってるんで、スイッチっていうのは、はいはい、だから絶対中に入れない打ち方するんで、はいはい、こういうボールが多いんで、なるほど、こういうボールは少ないんで、なるほど、だからスイッチと右対右、左対左でやると全く違うバッター。でも佐藤君の場合は、佐藤選手の場合はものすごく綺麗な打ち方でした。ガシヤシヒコも大絶賛ということで、すごい、そんなにやっぱりすごいんですね。すごいね、上手、使い方、前の使い方という感じでですね、うん、まあ佐藤選手は大絶賛ということで、その画像を映って説明を聞くと、あーっていうのがあるんですよ。なるほど。あのステップと一緒ですよ、これ引くのと。必ず何かがあって、いわゆる打つ人は原因があって、打たない人は原因がある。あ、その原因を見抜くプロということで、うん、でもみんな分かってるけどね、だから角田さんもね、うん、まあもちろん説明の仕方は違うだけで、ね、はい、でもすごく分かりやすい。何しろ追いかけちゃいけない、追いかければ逃げていくって、追いかけたらあかん、ずっとずっと待って待つわけ、そう待ってパーンってやるわけ。なるほど、違う意味に聞こえてくるよね。だんだん聞こえてきますね。今日は真面目野球談義でございますね、はい、そういう感じですね。まあ、はい、期待して1年ですね、はい、楽しみですね。そうですね、はい、ありがとうございました。どうもありがとうございました、ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、いいねお願いします。本日もありがとうございました。それではゲームセット、次回もよろぴこ。